私のやつへっぽこだけどね。あんまり成長もしてない。チームでやればいいんだから。線香花火みたいになってるんだけど。今日フェザースティックの出来がいいからめっちゃついてる。なんか悔しいな。私フェザーほとんど作ってないぞ。どれでいい？ね、どうしよう。さ、もう缶詰入れたいんだけどさ、あ、そういうことか。なんでもない。そうだそうだ。今日は森は起きてっちゃう。では、待って、これあとはちょっと温めて温泉卵のっけたら完成だよ。出来上がり。今日は缶詰シリーズ。これは缶詰で作ったし、これも缶詰だし、なんとこの缶詰もゼリーにしました。これが目に入るのか。中身は見せないスタイル。
ったりでしょ。でしかもさ、ゼリーのところだけ取ろうと思っても弾力がありすぎて切れずに戻ってくるみたいな。不完全なナタデココみたいな感じ。フルーツは柔らかくて甘いから美味しいけど。それかかってると美味しいんだね。どうですか。うん。リンゴの炭酸お酒。リンゴの炭酸お酒。って感じでしょ。ビールでもないしね。だから結構これきついね。アルコール何パーセント？ビール4.5%。別にきつくね。きつく感じる。この前みたいにお腹いっぱいじゃないからかな。食後直後って感じじゃない。
杯だとちょっと2杯多かったから少し足りない。プロテインの付属スプーンですね。1杯で約 20g のプロテインが取れる。毛がいっぱいついちゃった。この100均の袋の毛。これいつかさ、六角じゃなくなっちゃう時ある。まあもう相当使い込んでますね。頑張ってもまだこれしかできてない。上はいい感じじゃん。いい匂い。しかもなんだら生焼け感。